レイ服は？よし進めいく。あらあら逃がさん。まだ強気が足りないようだな。いちいち言葉が硬いんですけど。うわー、エルザって脱いでもすごいのね。そうか。ではギルド内でも裸でいるとするか。え？冗談だ。ならばこんな感じか？ところで姫、食堂でそのような格好ははしたないかと。はしたない。お召し替えを。ここでかい。おいおい、グレ様見ちゃダメ。精霊界のお召し物でございます。あいつらオイラを置いていっちゃった。今のうちに夏たちのところに行かなくちゃ。かぶりもんか。よっと行くぞハッピー。あいそーなんてな。あれ抜けねえ。チュビアのウォーターロックが消えた。そしてキモいスポーキー。すまん、体が動かなくて。なんだと。普段秘伝にあってっからな。これでも食ら何やってるの？え。T シャツにリストバンド、マグカップにタオル、そして一番人気なのがルーシーのフィギュアだ。勝手にそういうの作らないでよ。もちろんキャストオフ可能。